プレイヤブルキャラクターになるか。あ、そうですね。基本的にやっぱりあのストーリーモードの設定もすごく大事なんですけど、やっぱあの格闘ゲームとして面白くしなければいけないので、やっぱどうしてもあの現行いないキャラクター、性格的にあの変な話をすると、こうじゃあ何かを召喚して戦うキャラクターとか、もっと特殊な操作法で遊ぶキャラクターとか、そういうキャラクターをやっぱり優先して、はい、出していきます。それと、まあ、ストーリーモードのキャラクターがうまく合致すれば、もちろんそのキャラクターにもなりますし、まあ、いなければまた新たに制作する、うん、それが、まあ、ストーリーにまた絡んでいくという方法をとってキャラクターを制作しています。追加されたキャラクターに追加された技ということなんですけど、まあ、これも先ほどちょっと山中の方も話してましたけど、あの基本的に前作の反省点を生かして、それでいて、このキャラクターをもっとこうした方が面白いんじゃないかっていうことの意見を踏まえて、キャラクターには新技を追加しています。で、ニューとラムダの違い、あ、よく聞かれますね。設定上の違いです皆さんストリームモードやりましょうこのゲームは難しいです。なぜかというと、先ほども言った通り、このゲームはすごいキャラクターの個性が強いので、その個性の強いキャラクターを、まあ、ちゃんと皆さんが戦える状態まで持っていくっていうのはものすごく時間が、労力と時間がかかるんで、すべてにおいて大変ですよね。だからやっぱり一番大変なのは、だから先ほども言った通り、個性の強いキャラクター同士をどうやって、うまく戦わせていくか。やっぱどうしてもやっぱ噛み合わないキャラクターっていうのが現れてくるんで、それの要は試合もちゃんと成立させなければいけない。僕らは、強い弱いはあまり意識せずに、あのキャラクターが面白くなるかどうかっていうところのことを主眼において、調整をしています。はい、まあ、もちろん、それでもやっぱどうしても実際稼働を始めたり、皆さんがプレイすると、まあ、強い弱いが発生してしまうと思いますので、まあ、それに関しては、まあ、お客様からのユーザーからの、フィードバックをもとにして、もう一回そのキャラクターのバランス等を再検討して、まあ、それを反映させるということを、心がけています。で、特に今回の、家庭用からあのコンティアのシフトに関しては、ダウンロードの方で、あのネットワークの方でパッチを当てて、キャラクターのバランスを調整し直すということもできるようになっていますので、まあ皆さんからのそういうキャラクターのバランスに関しての熱い意見をお待ちしています